そして続きまして、はい、L 役の尾崎優香です。お待たせしました。セリカ役の木戸あかりです。そしてそしてプラン役の田中貴子です。お待たせしました。ということでね、ちょっとこうトラブルがありまして、うんうん、残念ながら生放送はお休みということになってしまったんですけども、今この放送は生でございますので、皆さんのコメント見えてます。見えておりますよ。こんばんは、みちゃん、こんばんはって来てますね。ありがとうございます。結構ね、皆さんが楽しみに待ってくれてるコメントも見ておりましたので、すごく嬉しく感じております。ということで、今日お届けする予定だったものは収録という形で撮らせていただいたので、こう皆さんもこうどんな内容だったか知ってるわけなんですけども、この放送のなんか見どころとか、こんなことあったなとか、じゃあちょっと一言ずつ、ピュアちゃんからどうですか？そうですね、あの、私たちがこれを被ってるということは、あじゃあいい期待をしていいんですか？ねえ、ね、いいですね。これは嬉しかないってあれ、なるほど、じゃあ紀藤さん的にはどうでした？そうですね、まさか尾崎さんがあんな回答をするとは思わなかったなあった、ちょっとどよめきましたね。どよめきましたね。じゃあ TT さん的には、なんか流行語が出たってことでガンバペッツ？ガンバペッツってことは流行りました放送だった、うん、ですかね、どうなんでしょう。はい、ということでとってもね楽しい内容になっておりますので、うん、ぜひね皆さん最後までお付き合いお願いします。コメントの方はちょっと生では拾えなくなってしまうんですけども、うん、スタッフだったり我々がこうねリアルタイムで追っかけて見ていきますので、じゃんじゃん書き込んでいただけると嬉しいです、うん、お願いします。お願いします。さあ、ということでお待たせいたしました。ここから配信したいと思います。それでは皆さんご覧ください。どうぞ。それなんて珍しいじゃない。たまには獲物に触っておかないと。本当に来ると思うかい？はい、お任せください。マキも本当は感謝してるんだよね。グミの捜索にご協力願いまして。自分にはまだやるべきことが、やらなければいけないことがあるのであります。ごめん、目が離せない子がいるんだ。グリザイアシリーズ最新作フロントウィングが送る少女たちの過去と未来が交錯するガンアクションバトル、グリザイアファントムトリガー G アニメーション、スターゲイザー、過去を打ち抜く旅、少女は大人になる。何をお望みですか、マスター。あなたが命令するなら、私は人類を滅ぼすこともできます。様々な事情から行き場をなくし、居場所を失った少女たちはソードへと送られ銃を手にする。それが生きることの許しを得るたった一つの方法だから。これは行き場をなくし、銃と実弾を手に取るしかなかった少女たちの物語。レッツ起動、リンク開始。女の子に恥かかせるなんてひどいよ。この距離ならいくら下手な私でも。マスターのメインよりあなたを無力化します。生きてここを出よう。
この番組は11月26日にめでたく配信スタートしました。スマートフォン向けアプリグリザイアクロノスリベリオン、通称グリクロを中心としたグリザイアの最新情報を楽しくお届けする番組となっております。私はグリザイアファントムトリガーで宣伝隊長を務め、そして、グリザイアクロノスリベリオンの方では有坂しおり先生を演じております、伊沢美香子と申します。今日は MC もさせていただきます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、この放送本来は生放送でお届けするとお知らせしていたんですけども、ちょっとトラブルにより急遽収録という形でお届けしておりますので、ご了承のほどよろしくお願いいたします。さあ、それではここからはですね、出演者の皆さんをご紹介したいと思います。お一人ずつご挨拶をお願いします。まずはじゃあピュアちゃんからお願いします。はい、皆さんこんばんは、エル役の尾崎優香です。よろしくお願いします。お願いします。じゃあ続きまして紀藤さんお願いします。はい、皆さんこんばんは、セリカ役の紀藤あかりです。よろしくお願いします。お願いします。じゃあ、ディティさんお願いします。はい、皆さんこんばんは、フラン役の田中貴子です。よろしくお願いいたします。お願いいたします。ということで皆さん、これサンタ帽かぶって今日はお届けでございます。そうなんですよ、かわいい感じですね、うん、なんかタイトルも結構気になる感じでしたよね、うん、なんかこの意味深なタイトルが、赤いあっちの角からやってきたのは赤い帽子をかぶったあいつって、これなんかどういう意味か分かんなくてスタッフさんに聞いてみたんですけど、うん、はい、特に意味は全くないないんだ、なんか私もこれ昨日調べました。えなんかね、もしかしたらね、あるのかなってね、まあ、検索してみたんですか。検索して何も引っかからないないからね、ね、ないからね、そんな感じですけど、まあ、グリザイアらしい感じのね、うん、ネーミングセンスって感じですねはい、ということで今日ね、この4人でお届けしていくんですけども、紀藤さんはこの情報局に初登場という形で、はい、はい、来ていただきましてお願いいたします。ということで今日ね、このお三方で D 組の3人が揃ったということで、うん、すごい豪華ですね。初だ、初だ、初ですか、3人で揃うのは。初です、この作品以外でも初です。でも各々の関わりはあったりとかっていう感じで、こうつながりがありながらも3人が揃うっていうすごくレアな放送になっておりますね、はい、そして前回も9月でしたかね、秋に放送がありましたけど、ピアちゃんと終わった後に一緒にボードゲームしようって話をしまして、はい、その後ね、やっとね、やってきました。そうなんですよ、やった、何やったっけ、なんかボードゲーム結構やったよね。やったよね、昼から夜まで、昼から夜まで、昼から夜まで、ね何か積み木とか、うん、なんだっけ、石とかで何かお題のものを表すゲームやったりとかね。楽しそう。いや、そう、みけちゃんと行くとめっちゃ楽しいの、ボードゲーム、説明がね、うん、上手で、あら、すごい詳しい、そう、結構詳しくて、いろんなゲームやって、なんか犯人当てるゲームやったりとか、そうそうそう、ちょっと楽しかったんで、今日はね、お二人とも仲良くなって、いつか遊びに行けたらいいなって思いますね。そして TT さんは楽屋でもグリクロを実際にプレイされてましたけど、そうそうそう、一緒にミケさんと一緒にやって回してどうですか、プレイしてて。今ちょうどミケさんの有坂先生をゲットしまして、嬉しい、いいの。なのでレベル上げを今頑張っています。え、うちの有坂先生はどうですか、ご迷惑かけてない先やりで、はい、いやいやいや戦い方がね、戦い方が独特独特なのよ、みんな銃とかね、そうかっこいいのに一人だけ違う、一人だけ時代がむずむずね、時代が違う、けなげで、ね、頑張ってるその有坂先生もね、登場しておりますけども、はい、まあ、今日はグリザイア放送局と題しまして、このグリクロのこと、まあ、通称グリザイアクロノスリベリオンについてご紹介していきたいと思うんですが、はい、その前にグリクロにはですね、ピュアちゃんたちが演じているグリクロのオリジナルキャラクターたち以外にも、これまでのグリザイアシリーズに出演してきたキャラクターはたくさん登場しています、うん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 、ということで今日はグリザイアシリーズを知らないよという方に、最初にまずざっくりとご紹介をさせていただきます。お願いします。グリザイアシリーズは2011年に PC ゲームとしてリリースしたグリザイアの果実、グリザイアの迷宮、グリザイアの楽園の3部作からスタート
ートしました、うん、はい、皆さんが今見ているスライドのこちら縦長のイラストですね、うん、はい、ということで2014年にはテレビアニメも放送されたので、うん、まあ、アニメを見てグリザイアを知ったよという方も多いんではないでしょうか、うんうんうん、実際私もその一人で、うんうん、リアルタイムで見て知っていたのでね、うんうん、こうやってグリザイアに関われてすごく嬉しい気持ちでいっぱいでございます、うんうん、ということで現在は3部作がまとめて楽しめる任天堂スイッチ版も発売中で、大人気のカードゲームバイスシュバルツにもなっているそうです。ちょっと現物があるので見てみましょうかね。じゃじゃん、はい、こちらでございます。まあ、スイッチだったりね、こう媒体が変わっても長く愛され続けている作品になっております、うん、では続いてまいりましょう。次は私も出演しておりますグリザイアファントムトリガーです。こちらは2017年に PC ゲームとして日本語版と英語版を同時に発売し、現在 PC ゲーム版はボリューム7まで、スイッチ版はボリューム5まで発売しています、うん、そしてご存知の方も多いと思いますが、アニメグリザイアファントムトリガージアニメーションスターゲイザーが現在絶賛上映中です。ということで後ろに、はい、ポスターがございます。はい、トウカちゃんとグミちゃんのこちらポスターですね、うんうん、はい、こちらね、あのこの2人が活躍する結構こう泣ける素敵な作品になってるんですけども、うんうん、TT さんも劇場でご覧になってくれたそうですね。見に行きました。もう泣いた泣いた泣いた、いやもうこれ 全米が泣くなんか本当に61分の上映時間らしいんですけど、61分とは思えぬお話の凝縮さ、うんうん、バトルシーンがめちゃめちゃかっこよくて、作戦を練っているところとかもかっこよくて、うん、本当に見惚れました、ね、あと最後のエンドロールであのクラウドファンディングの皆様の名前がバーって流れるんですけど、あそこもすごいなんか感動しました。こんなにたくさんの人が関わってるんだと思って、すごかったですね。なんかもう追えないぐらいたくさんもバーって流れてたぐらい、本当皆さんの応援のおかげでね、こうクオリティアップしてこうお届けできたのでね、本当改めて感謝の気持ちでね、本当にいっぱいでございます。素敵でした。はい、じゃあそして続きまして、はい、そんなファントムトリガーだったりグリザイア3部作のキャラクターが総出演し、オリジナルキャラクターも大活躍するスマートフォン向けアプリがグリザイアクロムスリベリオンとなります、うんうん、そんなグリクロなんですが、なんといいニュースがあります。お、何ですか。この度累計100万ダウンロードを突破いたしました。やったおめでたいことなので、うん、今日はこちら見てください。くす玉をご用意して、めでたい、かわいい、ちっちゃ、ちょっとなのでちょっとキアちゃんに、うわ、これを解約だ。じゃあ何か一言、なんかクリスマスの飾りみたいな、ね、なんかサンタみたいなオーナメントの感じなんですけども、クリスマスプレゼントだよ、ぴったりだ、いきます、せーの、おめでとう。おジングルベー絶対にクリスマスに帰ってくるんですね。はい、ということで本当皆さんのね、この応援のおかげで、ありがとうございます。なんと100万ダウンロード突破ということで、やったね、もう果てしない数字ですね、すごい、すごい、愛されてる方が遊んでくれてるということで、まあ、皆さんにこのお礼の意味も込めまして、うん、はい、ハンドラーの皆さんにグリスタル1000個をプレゼントしていきたいと思います。おー、太っ腹、素晴らしい、はい、ということはガチャが3回ちょっとぐらいできたりとかするのでね、お目当てのキャラクターに会えるチャンスですのでね、はい、皆さんぜひ受け取ってください、ね、さあではここからはですね、グリクロについて深掘りするために皆さんが演じているキャラクターを紹介していきたいと思います、はい、じゃあまずはじめに私が演じている有坂先生から、はい、いきたいと思います、はい。有坂先生はですね、ファントムトリガーのキャラクターで A 組の担任の先生をしています、まあ、見た目はこうふわふわしていて、こう A 組の子たちの戦う姿を見て最初はちょっと胸を痛めたり、こうなんかそんな怖いことしない方がいいんじゃないかとか、でもみんな仕事で真剣にやってるし止めるわけにもいかないってい う, こう葛藤をして、こう最初はちょっとこう引いちゃうというか、うまく馴染めないでいるところもあったんですけども、 A 組のみんなと関わるにつれてちょっとずつ自分のこう気持ちをこう確立していくというか、うん、みんなにこう向き合えるようになっていくっていう、その成長がこう素敵なキャラクターだなって感じますね、うん、まあ、普段は結構
もうほんとザ一般人っていう感じで、うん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 、なんなら最初の第一巻の時は誘拐されちゃったりとかして、なんかまあ言い方悪いですけどみんなの足をちょっと引っ張っちゃうというか、なんかもう先生またやらかしちゃってみたいな感じになってたんですけど、今回グリクラではね、あの有坂先生も戦うということで竹槍持ってるよ、竹槍持ってる、結構思ったより細いし長いから結構長い、折れそうですよね、頼れるかな、ね、大丈夫、でもなんかスキルを発揮するシーンとかでは結構有坂ですよ、なんかもうえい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 みたいな感じで、かわいい、なんかアロハシャツのチンピラとかもボコボコになってみたいな頼もしい、ね、そう普段見れないような有坂先生が見れたりしつつも、うん、スキルの最後にはちょっとこう転んじゃうような、まあ、ちょっとおっちょこちょいのいつもの有坂先生も見えたりするので、ぜひねゲットしてこうチームに入れていただけたら嬉しいななんて思っております、うん、さあではここからはグリクロのオリジナルキャラクターである D 組の3人をそれぞれじゃあ皆さんにご紹介したいしてもらいたいと思います、はい、じゃあまずはフューチャー演じるエルはどんなキャラクターでしょうか。はい、エルはですね、まずデザイナーズヒューマンってところがあの他のキャラクターとはあの大きく違う特徴で、あの同じデザイナーズヒューマンの R って女の子がいて、その女の子のことを妹のように大事に思っています、うんうん、でも R の方はなんか L に対して敵対心むき出しって感じで、なんかちょっと仲悪いのかなって感じなんですけど、でも L ちゃんはね、あのそれだけでなんか戦闘能力が高い、まず強いんですよ、強くてでも性格はピュアで真面目っていう可愛らしい部分もあって、ちょっとね世間知らずなので、あのセリカや博士の冗談を真に受けちゃったりして、可愛いところも持ち合わせてるし、かっこいいところもあるっていう二面性がねちゃんとある子で、なんか今回あれですね、あのバストウエストヒップっていうだけじゃなくてちゃんと説明が出てるそう前回ね、そう前回の放送の時はそうビーグキャラがなかった情報がね、そうそうスリーサイズのみっていう、だからさっきすごいびっくりしちゃってちゃんと載せると思ってありましたよ前回、確かにどうしても伝えたかったんだ、どうしても伝えたかったらしいんですけど、そう今回ちゃんと DVD っていうのがちゃんと載ってて、確かにありがとうございます、重要ですね、嬉しい、で結構このエルちゃんピュアなところが可愛い、まさに、まあ、ピュアちゃんのオザピュアっていうニックネームとかぴったりですけど、まさかの、ね、なんか共感できたりします？そうですね、私も結構、あの何でも真に受けちゃって冗談を通じないからよく騙されます、大丈夫かな、騙されるからね、エルちゃんも気をつけてね、そうだねちょっと逆に個親近感が湧くからね、応援できるよね、そうなんですよ、ね、騙されないで騙されないでって騙されないでって気持ちで応援できますね、はい、はい、そんなエルちゃんでございました、ね、さあでは続きまして紀藤さん演じる、セリカちゃんはどんなキャラでしょうか。はい、セリカはですねやっぱり僕っ子ということで、そしてねやっぱジャスティスですよセリカといえば、めちゃくちゃ可愛くてねすごい女の子らしいんですけども、まあ、みんな守るために体を張ったりそのためにトレーニングを頑張ったり、見た目以上に体育会系ですごく元気な子ですね、はい、でもご飯作ったり家庭的な、ね、スキルも高かったりと、結構なんか女子としてなんか最高ですね、完璧、ハイスペックな感じですよね、ハイスペックで、そして、まあ、師匠のことが大好きでいつも全力でアプローチしてるんですけども、いつもかわされるっていう、ね、そこは結構、ね、扱いひどいですよね、そうなんですよ、こんなに可愛いのに、なんでっていう、何がダメなんだ本当、なんかこんなに可愛くてね、うん、なんか強くてすごいのに、ちゃんとこのね実はトレーニングを頑張ったりしてまでいるのに、あれたにはちょっとこうね軽くあしらわれちゃうっていうと、ツンデレなんですかね、なんですかね、実は二人きりだとみたいなことがあったりするんですかね、どうなんですかね気になる、はい、ということであのセリカと紀藤さんの共通点とかは何かあったりしますか。そうですね、まあ、ジャスティス、ジャスティス、そこは私も世界の平和を願っているので盛大だやはり正義感は強く持っている、壮大だな、この辺は共感できますかね、まさかなところですね火事とかじゃなくて世界平和が強くそうですね、なるほど、
はい、ありがとうございます、はい、さあでは続きまして、田中さん演じるフランはどんなキャラでしょうかね。はい、はい、フランは D 組のスナイパーです。うん、しっかり者なんですけどすごい恥ずかしがり屋で、うん、ペッツを使って先生と見つめ合ったりするときにすぐ顔をあからめて、うん、ほわーってなっちゃうんです。しかも目がぐるぐるになったりして本当にちょっと緊張しいなんですよね。あとこの画像にも書いてあるんですけども、アカリンの演じるセリカとはすごい仲良しで、うん、お互いに タイプが違うからこそ高め合えるっていう感じなんですけど、うん、いつもこうなんていうんですかね、こう言い合ったりしている感じなんですけど、うん、絶対に喧嘩にはならないっていう、すごい仲良しなんです。もともとはフランとセリカが D 組だったんですけど、そこにエルが加わって今は3人で切磋琢磨してるところです。うん、やっぱフランちゃんちっちゃくてね、表情も豊かで小動物みたいですよね。かわいい、まさにかわいい、私もすごいかわいいかわいいしたくなる。あー、でどんどんね反応も照れていくからね、そうよりこかわいいしたくなる、いやーってなりたくなる本当に乾かしてあげたい髪。結構なんかフランちゃんはすぐハワーってこうなんかなっちゃいますけど、ティティさんはなることあるんですか。めちゃくちゃ私も緊張しいなんですよね。今も緊張してるんですけど、そうですね、なんか電車とかでサラリーマンの人とかなんか OL のお姉さんとかの人がいると、なんかあのお尻とか見るのすごい好きなんですよ。ちょっと待って、どういう調子で持っていき方合ってます、この話生放送じゃないからってそうそうそう、カットできないんですかね一応ねカットしないつもりですけど続けますか、この話ふわわってはーってなります。 お尻はこれ終わりですか、この話あ、お尻を見て、お尻を見て、ふわわの方向性違うよ欲しいですね。うん、ですね、はい、そしてですね、まあ、こうやって楽しくお届けしておりますが、実はアプリ配信までにゴグリクルもいろいろありまして、まあ、今回、なんとかねこう配信に至ったんですけども、それにあたりいろいろあった運営チームの方からお手紙がですね、はい、届いておりますので代読させていただきたいと思います。お願いします。はい、じゃあいきます。ハンドラーの皆様へ、いつもグリクルをプレイしてくださりありがとうございます。グリザイアをずっと大好きでいてくれた人、今回のグリクルからグリザイアを知った人、本当にたくさんの方に遊んでいただけているようで、運営チーム一同嬉しく思っています。果実、ファントムトリガー、そしてグリクル、どこからグリザイアを好きになっても楽しめるゲームにしたくて開発に時間がかかってしまいました。リリースを楽しみに待ってくれた皆様、本当にお待たせしてしまい申し訳ございませんでした。その分シナリオもイラストもたくさんこだわって作りました。システム部分はまだ不安定なところもあり、ハンドラーの皆様にはご不便をおかけしますが、日々改良を続けてまいりますので、これから先も長く愛されるグリザイアを皆さんと一緒に作っていけたら幸いです。グリザイアクロノスリベリオン運営チーム一同ということでいただいております。ありがとうございます。まあね、ちょっとこう皆さんお待たせしてしまいましたけども、その分ねすごい気合いの入った、はい、作品に仕上がっておりますので、ぜひねまだダウンロードしてない方もゲットして遊んでください。よろしくお願いいたします。お願いします。さてですね、そんなスタッフさんたちがエネルギーを込めて制作しているグリクロの最新情報をここでお届けしたいと思います。やったー。はい、12月15日スタートの新規イベントに登場するキャラクターをこの放送でがっつりお見せしたいと思います。まずはこちらの動画をご覧ください。
からこれをあげるわね。一緒に記念日をお祝いしてくれてありがとう。特製ケーキをご用意しますね。いきます。完成です。どうぞ召し上がれ。無事に帰ってきてくれたのでプレゼントをあげますね。それをあげるので頑張ってください。シャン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 、メリークリスマス。悪い子に特別なプレゼントをあげる。そうね。この後の予定？それ女の子に言わせちゃうの？私のこの格好どうかな？好き？倒し方が独特だよね。キャラクター可愛いのになってましたね。ちょっとヤンキーさんみたいな、いつもかわいそう。膝からがっくり落ちてましたけど。やられちゃってましたね。ということで結構クリスマス色満載でしたけど、皆さん的になんかこうクリスマスといえばこんなことあったなとか、なんかクリスマスといえばこれ思い出すなみたいなことってなんかあったりしますか？私上京したての時にお金なくて、でもクリスマスを感じたくて、コンビニでファミチキ買って、これがクリスマスチキン。すごい頭に残ってます。でも切ないけど結構大人になると案外クリスマスってそんなもんじゃない。帰り道に今日クリスマスか買って帰ろうみたいな。現実現実味のあるクリスマスですね。他お二人はどうですか？なんかそんなこと言われたら、私もなんか去年のクリスマスジム行ってたかも。ジム、強い。ジム行ったかも。ストイックだね。そんな思い出がある。クリスマスには負けない、イベントごとには負けないよってケーキ食べない我慢するみたいな感じで、ケーキ食べる前に行ったかも。あ、なるほど。食べる分をね、立ち消費するためにえらい、えらい。どうでした？みんなそう、現実的なクリスマスですね。TT さんは何か思い出とか？私思い出っていうか、毎年クリスマスシーズンになると、あの駅前とかチュッチしてるカップルとかいらっしゃるじゃないですか。で結構海外の方とかもすごいロングチュッチしてるので、なんかもうハーンってなります。そっちなんかさっきが出てくれって言ったの危うくないですか？大丈夫かな？街の人観察しすぎるかもしれない。周りが見ちゃう癖があるかもしれない。それを見て、あ、クリスマスだな、そうクリスマスだ、今年もセイヤだなと思いながら迎えろよって思ってます。人ごとになっちゃって、ね、ちょっと今年ね、25日何を見たかちょっと LINE してください。気になる気になる、どうなるな、すぐ連絡します。独特な視点ですね。はい、ということで、あの先ほどご覧いただいた映像は、あのこのね、ちょっと放送が急遽あの収録になってしまったので、もしかしたらもう見てるよっていう方もいるかもしれないし、まあどうなってるかわかんないですけどね、まあ本物のクリスマスを迎えるまでにはこの放送もね、皆さんの元に届いていたらいいなと思いますので、はい、楽しんでいただけたらと思います。ということで、改めましてこちらは12月15日スタートのサンタさんをやっつけろというイベントでございます。イベント限定のバトルをクリアしてサンタさんの贈り物を集めると、こよいちゃんをはじめとしたさまざまなアイテムと交換することができます。そして同時開催のピックアップガチャにはアマネとクリスが登場でございます。イベントの詳細はアプリ内のお知らせをご確認ください。お願いいたします。お願いします。さて、ここからはですね、ちょっと D 組の皆さんにもねご協力いただきまして、はい、ハンドラーの皆さんのために頑張っていただきたいと思います。おということで、題してシンクロ率上昇ペッツゲーム。はい、ということでグリクロにはですね、ペッツというシステムでこうシンクロし合ってね、お互いの能力を補完するという便利な機能がありますよね。はい、はいはい、特にこう見つめ合ったり、さっきもね TT さん言ってましたけど、チュッチュしたりとかしてお互いの気持ちを合わせることでペッツ
はより強力になります、うん。まあ、しかし残念ながら今このね、まあ、見てわかる通りソーシャルディスタンスでお届けしている時代ということで、今回はこんなルールでやっていきたいと思います。私がですね、皆さんにあるお題を出します。それを聞いてイメージしたものをお手元のホワイトボードに書いてください。3人が同じ回答を導き出せればシンクロ率がアップ。3人が一致した数に応じてアプリ内のアイテムをハンドラーの皆さん全員にプレゼントしたいと思います。我々にかかっているということですね。かかっておりますよ。じゃあ気になる景品をご紹介しましょう。はい、1問1だった場合スタミナ回復100を1個、うん、2問1だった場合は、まあ、先ほどのに加えてアリーナ回復チケット2枚、うん、そして3問、はい、全部1だとクリスタル2000個、そしてこれ全部3つともプレゼントってことになりますね。なので先ほどのこの100万、人突破の1000個と合わせてこれで合計3000個になるわけなんですけども、はい、そうすると11連ガチャが1回引けちゃうと。でかいよ。でかいです。ということになりますので、ちょっとお三方にはねぜひ頑張っていただきたいなと思います。はい、意気込みはどうですか。え、ちょっとハンドラーの皆さんへのこの愛情を愛情されていただきたいですね。愛情愛がかかっております。今日3人揃ったの初めてなんですけど頑張ります。ね、頑張ります。はい、ということでじゃあチャレンジしていきましょう。じゃあ問題いきたいと思います。第1問、はい、紀藤さん演じるセリカは、うん、師匠こと新くんのこと大好きですよね、はい、ということで学生が学校の中で告白をする場所といえばどこでしょうか。はい、ということでじゃあまずは皆さん目を合わせてペッツを発表してください。ペッツする前にもう書いちゃう。ペッツ起動どこかまだ決まってないけど、どうですか。ペッツ起動言わなきゃいけないか。あ、分かりました。お、起動しましたね。分かった気がします。でも今結構3人同時のタイミングでおってなったから期待できそうな。大丈夫でしょう。起動してそうですけども、うん、さあどんな答え。あ、もう書けましたか。紀藤さん書けました。迷わず迷わずここだと伝わってきたんで。おお、なるほど。さあ、はい、皆さんじゃあ書けたようですので、じゃあお一人ずつ発表していきましょう。じゃあまずはキュアちゃんお願いします。はい、体育館。あ、まあよく漫画とかでね見ますけど。漫画で見ますよね、まあ、体育館で。体育館周辺も含む、ね、周辺も含む。中じゃなくて周辺。体育館体育館付近付近だね。保険保険。それか、はい、体育館裏今夜のやつじゃないの。そっちの呼び出しか。じゃあ続いて、じゃあ紀藤さんお願いします。下駄箱。下駄箱、下駄箱、下駄箱。どういうことですか。ラブレターみたいな。ああ、そういうこと。直接じゃなくてこうバレンタインにこう入っててお手紙等とかとか、ま、靴を取ろうとしたらちょっとあんたみたいな。えあのちゃんみたいな。今も結構ちょっとおいしそうな体操の模様ですよね。狙撃が上手くなりたいと思っていますが、うん、グリザイアのキャラクターの中でハートを射抜くのが上手そうなキャラクターは誰でしょうか。
まあ狙撃はね苦手ですけど、ハートをねこう打ち抜くのはね得意って人もいるかもしれませんので、あ、キタさんまだ書かないでください。ペツしよう、ペツ、ペツしてください、はい、ペツしてください、書いちゃった。まあじゃあ今キタさんの気持ちをペツで読み取るのがいいかもしれないですね。じゃあペツ発動してください。ペツ、ペツ、ペツ、何かを受信してます。あ、もう2人ともペツできてるということで、じゃあちょっと伝わってるっぽいですね。お、どうですかね。さあということで、グリザイアのキャラクターの中でハートを射抜くのが一番うまそうなのは誰でしょうか。じゃあまずはじゃあ北尾さんから見ていきましょうか。 お願いします。セリカです。おー、せ、あ、2人の反応は鈍いな。あれ、そうですね、あれ、え、どういうところが、やっぱりまあ、さっきも説明にもあった通り、もう女子としてのなんかポイントが高いじゃないですか。あ、まあ確かに女子力高いですよね、うん、家庭的だし、うん、愛をもうめちゃめちゃ伝えてきてくれるし、可愛いし元気だし、射抜きますよそりゃ。なるほど、師匠にだけはちょっとあしらわれてるけど、他の普通のね男性だったら絶対射抜かれるでしょって。ちょっと師匠は特例ということで。そうですね。なるほど、じゃあどうしようかな。うなずいてたので TT さん行ってみようかな。じゃあ TT さんお願いします。裏切っちゃった L。 あー、ありがとう、ありがとう、ということはありがとう。キュアちゃんは L。 あー、なんで私とペッツしてくれないの。な、飛び越えてんじゃん、こことここでペッツしてる。あかりんごめん。え、なんでお二人は L だったんですか。なんだろう、なんかL はこう従順でご主人様って言って、しかも行くけどいざ来られるとこってれちゃうみたいなところが、あ、ちょっとグッとくるのかなって思ったんでございます。世の中はなんかツンデレが好きみたいな。世の中は全部やめろやめろ。確かになんかやっぱツンって見えてる女の子がなんかこう照れてるとこ見るとね、エルちゃんみたいなのにギャップ燃えてきな。確かに尽くす女は、ね、最終的にみたいなとこあるもんね。なるほど、セリカセリカセリカだな。でもセリカのこともっとみんな好きになって気になってください。ということで残念ながら2問目も失敗でございます。難しいですね。まあでもさっきよりこの1ペアできましたから、ちょっとずつこう進歩率上がってるんじゃないですか。じゃあ次で決めるか。次で、そうですね、次で、うん、最後ぐらい、次は合うでしょ、1回ぐらい合うんじゃないですか。じゃあ問題発表しましょう。第3問です。尾崎さん演じるエルはクールだけどちょっと天然なところが魅力的なキャラクターですよね。ズバリ天然〇〇といえば何ですか。まあ、天然の次に続く言葉は何が浮かびますかという質問ですが、じゃあペッツを皆さん起動してください。え、これ漢字2つとかじゃなくてもいいんですね。もう、はい、天然の後に続くものは何でも、もう、もうこれあれしかないでしょ。あれですよね、あれ、ペッツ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 、いつもお世話になってる、ペッツ、はい、なんだろう。もうこれしか思い浮かばない、これしか思い浮かばない。私も浮かびそうで浮かばないっていうか、選択肢が何だろう。はい、はい、はい、じゃあ皆さん書けましたかね。はい、じゃあ誰から行こうかな。じゃあピューちゃんから行きましょうか。はい、はい、お願いします。天然ブリ。お、え、おっと、違うの。まだまだ1人目だから、まだ2人がブリって書いてるかもしれない。全人でもえって聞こえたけど、まあ、まあね、美味しいよね。おい、美味しい、おい、美味しい。好きなんです、天然のブリ。天然のブリ、そう、書いてないよく。なるほど、あれ、まあ、書いてないことはないと思うんですけど、天然ブリ。あれ、ちょっとじゃあ次、ひとさんお願いします。天然水。あー、あー、そっち。確かに、まあ、お仕事からお水も結構飲んだりとか、うん、確かにね、それ一番身近な水。すごい。ちょっと苦い顔をしておりますが、みんな違う。そこも TT さん、お願いします。天然記念物。あいろいろあるんだ、天然って。でも天然ブリは出てこない。え、食べ物じゃん、絶対食べ物だと思ってた。絶対かわからないけど。えー、私てっきり天然
とか当てれますよ、確かに。みんな結構バラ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 でしたね。これ難しいよ。ちなみにこう、まあ、ハンドラーさんの皆さん的には天然マグロとかが浮かんだりとかした方もいるんじゃないですかね。確かにマグロの方がまだまだね。ブリ好きなんです。ブリということで残念ながら3問目も失敗でございますよ。ということで皆さん最初に言ったの覚えてますか？あの3問正解すればプレゼントいっぱいねもらえたり、まあ、1問でもねこうスタミナ回復チケットがもらえたりとかっていうことでしたけども、今回全部失敗だったので、やばいじゃん、やばい、やばい、この生放送の意味が、うん、クリスマスプレゼントなしなしなの？そんなのなし。いやそれはちょっと申し訳なさすぎるんで、ね、なんとかそこをなんとかミケ様なんとかミケ様お願いします。まあ年に1回のクリスマスですしね、まあせっかくだからあげたいんで、じゃなんかこう可愛くちょっとアピールしてくれたらどうにかしちゃうかな。あれじゃない、ブリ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 、あ、天然ブリブリ。ちょっと全然伝わってないようなんですけど、ペッツできてないですよ。みんなで天然ブリブリで、天然ブリブリで。じゃあよろしいですか？せーの、天然ブリブリお願いします。お願いします。もうやるしかないでしょ。何だこれ、意味わかんない。もうやる以外にちょっとこの場を収めるすべがなかったので、ありがとうございます。しょうがないです。じゃあ皆さんのこの天然ブリブリに免じて、じゃあ泣きの1回挑戦をしたいと思います。やったー。じゃあこちらのコーナーでね、あの正解しましたらもう問答無用で3つとも全部プレゼントしたいと思います。よし、じゃあいきましょう。題してこちらでございます。国防美少女適性検査。なんじゃそりゃ。はい、ということで、まあ、いざという時のためにスタッフさんが、うんまあ、成功しないんじゃないかなということで用意していた。もう全然信じられてなかったコーナーでございます。ということで、国を守るために戦う女の子たち、うんまあ、みんなねそれなりの身体能力は必要となってきます、うんまあ、皆さんはねこうそんなキャラクターを演じているわけなんですが、演じている皆さんはどうなのかということで、うん、こう皆さんの身体能力を問ってみたいと思います。ということでこれからですね皆さんの前を漢字が一文字書かれたボールが横切ります。そこに書かれている漢字を3人ともが答えられたら問答無用クリアとなりますということで、もうスペシャルチャンスとなっております。はい、あのこの回答は1回切り1回ですが、ボールは何回おかわりしても大丈夫です。なんだ、じゃあ分かるまで分かるまで投げてもらって。もう分かるまでと私の口から言えませんが、はい、好きな回数、はい、リトライしていただいて大丈夫です。はい、ということで、じゃあスタッフさんの方準備はよろしいですか？はい、じゃあ皆さんも見る準備バッチリですか？はい、はいはいはい、ということで、じゃあ準備が整ったのでお願いします。早い早い、女性が投げたのに全然見えない。ちょっとこれ画面の向こうの皆さんも分かんなかったんじゃないですか？いや絶対分かんないよ。もう一回おかわり、もう一回おかわり。もう本当に見えないの、書かれてるのはもう漢字、漢字一文字なの、一文字カタカナに見えるぐらい、何何何バラバラに見えたけど、ちょっと滞空時間長くしてもらえませんか？ゆっくりで確かに、わかんない、わかったかも、わかったかも、おおすごいですけど、わかったかも、ペッツで、ペッツで終わるって、ペッツじゃあもう一回で、全然わからない、分かったかもしれない、ちょっとなんか転がし方変えてもらったですね、変えたいです、どうしてほしいとか、じゃあ下目で、下からで、下目で、もう視聴者も関係なく、転がす、あ逆にバウンドしちゃうな、コロコロって感じやってもらえます？そうですね、コロコロで、コロコロで。全然わかんない、逆にわかんない、逆にわかんない、よりわかんないかもしれない、よりわからない。どうやったら一回バウンドさせてもらう、あ、ボン、あ、もうピュアちゃんの前でちょうどみたいな、はい、じゃあ、あ、
ですよ。どうしよう。もうこれ以上の救済策はないですから。大丈夫です。じゃあ皆さん書けましたか。はい、じゃあ一斉にどうします。一人ずつ、一人ずつ、一斉分かった順にいきましょうか、はい、じゃあキトさんからいきましょう。お願いします。肉。おお。じゃあ続きまして、ピアチうなずいてくる。次じゃあ分かった順に、じゃあ TT さんいきましょうか。はい、じゃあお願いします。肉。おわ。おお。そしてじゃあ最後ピアちゃんは肉。おお。正解は肉でございました。期待にありました。やった。動体視力生きてた。生きてた。よかった。国防美少女の適性クリアでございます。ということで見事3人の回答が一致しましたので、はい、景品すべてゲットとなります。ハンドラの皆さんにお届けできる。よかったですね。クリスマスプレゼントが皆さんに届きますね。はい、ということでこちらの景品の配布のタイミングについては、後日、ツイッターの公式ツイッターの方からアナウンスをさせていただきますのでチェックしてください、はい、ということでね、この、先ほどのね、この一心伝心したりこうボールを見たりしてみましたけど、皆さんどうでした。挑戦してみて。ペッツできました。ちょっとこうペッツってこんな感じなのかなって。ペッツって意外と難しいんだなって思いました。難しいですね。難しかった。やっぱちょっとね、もうティティさんチュッチュをこう封印した状態では、そうやっぱこの程度じゃペッツはもっとクリスマスをペッツを見ようと思いました。ペッツを見ようと。これをペッツって言うの。ペッツを見ながらペッツを見て研究しようと思いました。ピアちゃんも最後分かってね、えよかった。ペッツできたっていうの。これペッツできたよね。できた。直前まで結構魚の話してたから、そうあそこでなんか肉の話とかしてたらすぐ見えたかもしれない。分かったかもしれないけど、ね、ちょっと難しかった。よかった。ペッツのおかげです。無事どうにかねペッツできたので、うん、ペッツできました。よかったですね、うん、ということで、はい、以上ね、ハンドラーの皆さん、 D 組の皆さん頑張りましたので、心の中で大きな拍手をしてあげてください。ということで以上、シンクロ率上昇ペッツゲーム&国防美少女適性検査でした。はい、ということでここからはお知らせに参りたいと思います。グリバユシリーズに関するお知らせでございます。まずはアニメ情報です。グリザイアファントムトリガー G アニメーションスターゲイザーは EJ アニメシアター新宿グランドシネマサンシャインほか全国劇場で絶賛上映中でございます。週替わりの映像特典とフィルムがありまして、現在第3週は特典映像がお茶目な銃使いレナ CV 内田真彩さん編、そして入場特典はトーク推し特製フィルムとなっております。そして12月18日金曜日からは第4週になり、特典映像がおバカな元殺し屋マキ CV 南條佳乃編、入場特典はレナ&マキ推し特製フィルムになります。この特典フィルムは全8種類からランダムでお渡しとなります。なくなり次第終了となりますのでご了承ください。そしてなんとですね、アニメ本編をまるっと収録したブルーレイが劇場の方でなんと発売中でございますということで、現物がございますよ。はい、今キトさんが待っております。もう劇場で上演してるのがもうすぐ買ってお家で見れちゃうという、なかなか画期的な感じですよね、うん、でパッケージもデザイン可愛いですよね。可愛い、すごいおしゃれで可愛らしいですのでね、ぜひこうご観覧のね、ついでに一緒にね買ってお家でも何度も見て楽しんでいただければと思います。その他にもパンフレットもございます。はい、こちら今ティアちゃんが持っております。はい、パンフレットね、どんな感じになっておりますか。おお、結構大きいサイズ感ですね。ボリューミーなんですよ。はい、こちらはですね、主演のさくらさんと三森さんの対談や、私伊沢のインタビューも掲載されているパンフレットとなっております。掲載されてる。劇場だけではなく通販でも買えちゃうそうですよ。その他のグリザイア商品も劇場窓口にて発売中ですので、詳しくはグリザイア公式ツイッターやアニメの公式サイトをご確認ください。はい、ぜひねゲットしてお家でも楽しんでください。では続きましてコミカライズの情報です。現在発売中の月刊武士ロード1月号にグリザイアクロノスリベリオンデッドストック第2話が掲載されています。
今回はエルちゃんが新田くんと何やらすごいことになっているとかいないとかなんと、はい、そしてコミカライズの1話見逃したよという方は月節の公式サイトで無料公開中ですのでそちらもぜひチェックしてくださいということでこちらは今 TT さんのお手元に本物がございますよ、はい、こちらが先月号でこちらが今月号です。なんかちょっとこの気になるね感じになっておりますけどもなんかすごいことになってるとかいないとなってないとかってありますけどちょっと今月号の方は今月号の方ちょっとチラッとじゃあ TT さん、ね、どれどれかな、まあ、いろんな作品がねどれどれいっぱい載っておりますからね私は出れないどれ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 どこだあ今これ読んでからこれ読んでからペッツすればあフォアだわこれあフォアだフォアだかほらチラ見せフォアだはいということでこちらもねぜひお見逃しなくゲットのしろうどはいチェックしてください、はい、お願いいたしますお願いします。そしてそしてまだございますコラボショップの情報です。12月18日から12月31日までの期間アニメート秋葉原別館1階にて A3 グラフアートシリーズとのコラボショップが開催されます。落書き風の可愛いイラストを使用したグラフアートシリーズにグリクロが初登場。他にもオリジナルのミニキャライラストを使用したグッズやアプリ本編のイベント絵を使用したグッズも発売されます、うん、詳しくはグリクロ公式ツイッターをご確認くださいということでちょっと皆さんのお手元にもねこの、うん、こんな感じのグッズですよっていう今資料が来ておりますけどご覧になってどうですか皆さん。かわいい、かわいい、かわいいね、イラストがなかなかなんか柔らかいタッチの、うん、ね、かわいい、ね、癒し系ですね、うん、ちょっと紀藤さん気になるグッズとかなんかみパッと見てみてどうですかね、そうですね、いやでもこの落書き風のイラストすごい可愛いんで、うんうん、かわいい、これのねあのキーホルダーとか欲しい、あ欲しい、うんうん、スタッフさんだそうです欲しいお願いしますはい、ということで皆さんもぜひねこちらコラボショップの方でね遊びに行っていただいてゲットしていただければと思います。さあ最後の情報でございます。最後はこちらでございます、はい、JR 秋葉原駅の中央改札付近にアニメファントムトリガーとグリクロの16メートルの大型広告が貼られています。コラボショップに行ったり通勤通学で JR 秋葉原駅を使う際にはぜひチェックしてみてください。まあ、スマホなどで撮影しても OK なんですけどもその際は周りの方にご注意をよろしくお願いいたします。ということでねちょっとあのすごい16メートルってことですけど想像できないけど大きいってことだね、うん、ねえ、うん、あこれは今日からのね14日から始まってるっていうことですのでね、まあ、ちょっとこうたまたま通る用事があったりショップに行くよっていう方はぜひお見逃しなく見ていただけると嬉しいです、うんうん、ということで以上グリザイユシリーズからのお知らせでした。はい、ということで、お届けしてきましたけどもなんともう間もなくお別れのお時間となってしまいました。はい、ということで1時間お付き合いいただきましたディープミの皆さんにちょっと今日感想も伺いたいんですけどじゃあピュアちゃんから、はい、どうでした。いや初あのアプリがあの始まってから初のこうやってねみんなであの生放送じゃないじゃない気持ちは結果気持ちは皆さんとペッツしたそう気持ちはペッツした放送になりましたね、はい、すごくあの楽しくゲームしたりとかあとねあのこのグリザイアのなんかいろんなこのコンテンツがまだまだあのいっぱい動き出すということで来年もすごい楽しみだなってすごい思いますので来年はまたみんなで集まってねあの盛り上げていけたらなと思っています。タイトルが気になるから来年のタイトルも気にしていきます。放送局のサブタイトル気になる。確かにね一筋縄ではいかない感じだったからね。そんな感じがする。あとあのプロフィール情報もねそうまた更新されるんですかね。確かにね新クイズを増やすことは頑張りますよね。すごいさすがですね。はい、楽しみにしてるかもしれないですよね。そこなるほどそこあれ一筋増えてるみたいな数字がすごいな。なるほど、はい、もうちょっとね引き続きまたね次回以降あったらいいですね。はい、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。さあでは
続きまして紀藤さんいかがでしたか。はい、ようやくアプリもリリースされて、皆さんにゲームを楽しんでいただけてるということで、こうやってね私たちもこうゲームをして皆さんにプレゼント、クリスマスプレゼントをね、用意することができて、余計にゲームを楽しんでいただけるようになるお手伝いができたんじゃないでしょうか。これからも私たちもねちょっとペッツをもうちょっとうまくできるように収録してちょっとね経験が必要、精進したいと思いますので、また番組などありましたらぜひ読んでいただけたら嬉しいです。これからもどうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。まあ、今回3人ね D 組さんとか初めてでしたからね。そうですね、はい、ここからなんかもうどんどん成長して、うん、気づいたらめっちゃペッツできてるみたいな、うん、あの呼吸ですね、シンクロ率をねどんどん上げていけたらいいですね、うん、ってことでありがとうございます。じゃあ最後 TT さんお願いします。はい、本日はこう電波ジャックっていうんですかね、電波ジャック合ってますか、彼女の中ではそうなんです、そうなんです、こういろいろありましたけど、うん、でもこう見てくださっている方がいらっしゃると思うので本当にありがとうございました、うん、そしてアプリが始まってもう1ヶ月、早い1ヶ月なので、うん、私も実際遊んでみてすごいストーリー盛りだくさんで、グリザイアファンの方々ももっともっと楽しめる作品になると思うので、私自身も楽しみですし、これからもこういうまた生放送があったらプレゼントをお届けできたらと思うので、うん、我々ペッツでガンバペッツ、ガンバペッツ、ガンバペッツ、頑張ります、頑張ります、はい、ありがとうございました、ありがとうございます。ガンバペッツちょっと流行らせたいですね、ガンバペッツ、ペッツ、ガンバペッツ、なんかボロいんだか悪いんだかよくわかんないですよね、ガンバペッツ流行らせていきたいですね。いやということで私もね今日参加させていただきまして、まあ、ちょっとねあの放送で本当は皆さんのゲームのこう感想とかね、こう温度感を知りたかったんですけども、残念ながら今回はそれができなかったので、まあ、また次回以降ね配信できたらいいなと思っております。私も実際にゲームプレイしていて、こう皆さんこうフレンドで使ったりしているので、もしかしたらゲーム内でこう協力したりして、こうゲーム内ペッツをしてるかもしれないので、はい、こう一緒にねハンドラレベルを上げてこう切磋琢磨できたらいいなと思っております。またあのファントムトリガーの方も劇場で上映中ですので、うん、ちょっと大変なご時世ではありますけども、うん、ぜひ劇場であの大きなスクリーンで大きな音で見ていただけたらより感動できるんじゃないかなと思いますので、うん、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。はい、ということで今日ね放送中触れられなかったんですけど、後ろにね他にもポスターいろいろございまして、うんうんうん、はい、グリクロのポスターはもちろんなんですけども、うんうんうん、このあのこの気になるなかなか気になる感じのプリクラ、すごいプリクラ風に、だって私このポスター電車の中で見まして、えっ、普通にすぐグリザヤって分かりました最初分からなくて確かによーく見たらあれ知ってるロゴだって上にこれは配信中のスマートフォン向けアプリの宣伝で注意書きしてある、伝わらないかもしれない可愛い、これは新しい、新しいですね、ね、すごい、ね、かさみさんかっこいい、かっこいい、かっこいい、まあ、これはねもう知る人ぞこう見たらあグリザイアグリザイアだってなるようなで、なんでこうねディープにグリザイアね長く知ってらっしゃる方ももちろんですし、まあ、これを機にねもうこの放送を機に始めるって方もいるかもですしね、幅広い方にね、こうぜひ楽しんでいただきたいですね、うん、特にあの最初のこのなんていうんですか、最初のシナリオの部分結構皆さんフルボイス、そうフルボイスなんですよ、喋ってらっしゃいましたからね、うん、結構あのなんか敵 A みたいな人も、そうですよね、全員に声があってフルボイスでついててね、豪華、豪華でしたよね、めちゃくちゃ豪華、臨場感がすごかったです、うんうんうん、またねこう続きのストーリーもいつかねフルボイスとかに、うんうん、なってほしい、してほしい、してほしい、なってほしい、たいみたい、ね、ちょっと希望だけね、うん、残して、まあ、今後に期待して、うん、ね、ゲームの方を楽しみつつ待ちたいと思います。はい、ということでじゃあそろそろお別れとなります。最後じゃあご挨拶して終わりましょう、はいはい、ということでお相手はエル役の尾崎由香と、セリカ役の紀藤あかりと、フラン役の田中貴子と、 MC を務めました伊沢美香子でした。